はい、心臓チャンネル医薬副作用ということで、今回ニフェジビンという薬です。何の薬かというと、持続性の CA 拮抗剤、高血圧狭心症の治療剤ということで、では見ていきますが、副作用地味にきついのが多いんですが、意識障害とかですね、それから誇張ですね、おならが止まらなくなったり、それから外装、咳ですね、咳が止まらなくなったり、それから鼻閉ですね、鼻が詰まったりと、地味にきついのが多いということですね。それからあと、一番下は女性化乳房ですね。おっぱいが女の人みたいになりますよとかですね。それから最後、勃起不全。立たなくなりますよとか、こういう副作用があるということで、薬には必ず副作用があります。薬を反対から読むと、リスクです。気をつけましょう。